今日皆様に永遠の命、イエス・キリストの愛を、毎週土曜日、この場所で、まあ、毎週土曜日つってもね、先週からなんですけど、またこの場所で、ジーザスの愛をお届けしたいと思っております。ジーザス・ラブス・ユー、イエス・ビータ・シザ・サラミラ、イエス・アイに、ジーザスの愛を受け取ってください。イエス・キリストはあなたを愛しています。イエス・キリストはあなたを愛しています。私たちは家族、恋人いた？コロナがあっても大丈夫さ、必ず守られる。私たちは家族、どんな時も愛し合う。私たちは家族、どんな時も愛し合う。コロナがあっても大丈夫さ、必ず守る。共に支え、私たちは一つの家族。なぜ一つの家族か。まず日本に住んでる。二つ目、神様が私たちを作られた、まあ、一つのカップル、アダムとイブというその一つのカップル、そこから広がった。そしてノアの箱舟の時代、この地球は一度洪水で全滅しかけた、まあ、しかしノアの箱舟に入ったそのセムハム、ヤペテと、そして動物一つがいずつは全て助かった。皆さん、あのね、ノアの箱舟、トヨタのノアって車あるんですよ。あれはノアの箱舟から来てるんですけど、その子孫は、つまり私たちなんですよ。セブハム、ヤペテの子供たち。つまりだからね、私たちは一つの家族。共に支え、共に助け合う家族。
著文化の中国サミナタジャハオお上会通知ハローブルワン、マイネームイズバンカンノ伝道者のカムナオミです。イエスキリストはあなたを愛しています。カカカノバドの駅の前イエスですか。イエス・キリストはあなたを愛し、あなたの罪を許すために十字架にかかって死なれました。今日も歌い続けます。キリストはあなたを愛しています。どれだけ人を傷つけたら自分の愚かさに気づくのだろうか。どれだけ裏切ったら自分の愚かさに気づくのだろうか。本当の愛を知らずに育ったから自分のことしか考えられずにいる。人は時々とても気まぐれ自分が何をしているのかわからないのさ。だけどどんな人でも見捨てないで優しく迎えてくれる人がいる。キリストと出会い新たな一歩、そして神様があなたを愛しておられるってことをぜひ今日あなたにお伝えしたい。そのためにこの場所でジーザスの愛を伝えています。
Yeah.
口は伝道者の門直樹です。ゴスペルシンガーとしてこの街角で歌わせていただき、ジーザスの愛をあなたにお伝えしています。私は道、真理、命とあなたに語られるお方、ジーザスはあなたを愛しています、愛されています。今日あなたにその愛が届くでしょうか。
Hello. イエス・キリストはあなたの救い主、死んで墓にお食事を追って戻ってくれましたね。見学でもいいです。もしよかったら漫画聖書配っていただいて、ご飯を食べて、そしてパワーに満ちて今度は一緒に伝道をしたいと思いますね。道、真理、命。イエス・キリストは私たちに
そう、高田馬場のあなたに、キリストは今日ラブレターである聖書、そのバイブルをお届けしています。素敵なご婦人方が今あなたのすぐ近くでバイブル、マンガ聖書をお配りしていますので、よかったら受け取ってください。人生旅ですね、たった一度の人生。皆さん、そのお家ゴールがあるから旅って楽しいんですよね。新型コロナのパンデミックでなかなか旅に行けないかもしれません。でも私たちはその旅、そのゴール、それは天国です。高田馬場の皆さん、イエス・キリストを信じたら救われます。イエス・キリストを信じたら天国へ行けます。キリストって言われたってね、私たち困ると思うんですけれども、まあ、あのように火事がある、そうすると消防車、救急車が来る、サイレンを鳴らすかのように、今日神は緊急事態宣言だ、高田馬場に罪が満ちている、皆さん罪を持ったままで人は死んでしまう。でもその罪を許すために2022年前、神の一人のイエスキリストが来られ、信じるだけで救われます。神はあなたを愛しています。イエス・キリストを信じて一緒に天国へ行きましょう。高田馬場のあなたに、そう、高田馬場のあなたに語ります。イエス・キリストはあなたの罪のために十字架にかかり、死んで墓に葬られ、3日目よみがえりました。Thank you.